い。はい、おはようございます。みさぺこです。もう完全部屋着のオフモードで、今日はですね、久しぶりに島村に行ったので、何を買ったかご紹介しつつ、着ていきたいと思います。さあ、まずは、何を買ってきたかと思いますと、なんかね、この夏なんだけど、あんまり肌出したくないじゃんって思って、ちょっと長めのワンピース買ってみたんですよ。それがこちら、デデン。なんとね、島村 L サイズでも入るんですよ。私びっくりしちゃった。私普段 XL しか入んないんですけど、デブだからね、 XL しか入んないんですけど、この L サイズ入っちゃったんですよ。なのでもうこれはもう一目惚れしちゃったんで、そこで買い決定でした。でワンピースになってて、すごい涼しい感じなのでいいと思います。で下不安だったら、あの、私インナーはいっぱい持ってるんで、それを履いてこうやっていきたいなと思います。これね、これで税込み1969円、安くない？なんか下手したらさ、もうちょっとするじゃん、3000円ちょっとぐらいするじゃん。それだけど1969円、まあちょっとパーカーだからね、ちょっとスポーティーに着れるかなと思って買いました。次、それとは真逆に、ちょっと今度、あの、地元のパークが県民のみの開放を、今度の日曜日まで、一応今のところね、やるんですけれども、今日が6月10日です。はい、6月10日です。でやるんですけど、その時にちょっと着ようかなと思って上を買ってきました。こちら見て、これクマシャンなの、可愛くない？クマシャンの白の、このひめりっていうのかな、このフリルが、フリルっていうか、このギャザーが寄った白のシャツ、めっちゃ可愛くない？これ可愛くない？しかもこれも L サイズなんだけど、ちょっとオーバーめで着れるの。見て、この下に着てるのって 3XL のメンズのやつなんだけど、それが隠れるぐらい大きいので、可愛くて、これほんとクマシャンが可愛くて、クマシャン目当てで買いました。可愛い、めちゃくちゃ可愛いでしょ。でそれに合わせようと思って、この黄色のボトムを買いました。上がちょっとガーリーなので、あえて下はね、ちょっとスタイルに黄色にしようかなと思って、でちょっとね、太ももパツパツになるんだけど、まあいいかなと思って買いました。でこのね、ベルトのね、締め方が分かんないんだよね。どうやって締めるんだろう。お、こうか、こう刺してこうか、なるほど、よし、今日買ったので着てみたいと思います。レッツゴー。はい、とまあこんな感じで今回服を買ったわけなんですけれども、どうですか、本当どれも可愛い。ただやっぱりちょっとね、プリントとかちょっと不安になるところあるんですけれども、とても可愛いので、この夏ちょっと着ちゃおうかなって感じですね。まあ、本当に私太ってるんですけれども、それでもしっかりこう着れる、こう、なんて言うんだろう、なんだろうな、 L サイズなんだけど、普段 XL を着てる私が L サイズでも全然着れるぐらい、こう上も全然ほらゆとりあるし、ここも全然苦しくないのね。でパンツはちょっとだけ、あの何太もも不安だったんだけど、パキッていくんじゃないかなと思って、今座ったの初めてだったから不安だったんだけど、全然ストレッチ効いてて、痛くないっていうか、その締め付け感がないので、全然おすすめです。で今回買ったのがそんな高くなくて、これが1290円に消費税、1419円で、ボトムが同じだ、1290円の消費税、さっきの
このちょっとぐちゃって見えちゃったんだけど、このワンピースのいくらどうこだの1969円、はい、のこちら見えるかな、見えないですね、4807円と今回とてもお手頃にお洋服を買い揃えることができました。わあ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 、いつもねワンピとかこういうセットとか買っちゃうと1万億らんないんだけど、今回はなんと5000円以内で済ませることができました。島村さんありがとうございます。ということでね、はい、以上今日買ったお洋服たちでした。いかがだったですか。なんかこう隠れてるね、いい服ってって思いました。もしね、島村ってこういう服可愛いんだよっていうのがあったら教えてください。うちね島村ちっちゃいんよ、だから大きい店舗行って探すから、こう L サイズで可愛いのがあったら教えてください、お願いします。ということで本日の今日はここまで、よろしかったらチャンネル登録コメントよろしくお願いします。高評価の方もねお願いします。Twitter、Instagram もやってますので、そちらの方もよろしくお願いします。ということでみさぺこでした。またね、バイバーイ。